お茄子をお上品に炙ると最高のおつまみに。私は週末にキャンプをするお上品な女。おビールのお供に笑っちゃうぐらい美味しいナスドッグを作る。お茄子に切れ目を入れしたら素敵な器にそっとお肉を入れてハサミでぶった切れば、お汁のお出汁と柚子胡椒を入れてしっかりと混ぜ合わせる。切れ目を入れた茄子にありったけの力でお豚さんを押し込んで、アルミホイルにそっと乗せたら、おごまの油をかけて優しく包み込む。灼熱の焚き火でお上品に炙り散らかしたら、焚き火から取り上げて可愛いお顔にごきげんよう。おネギをたっぷりとかけてポン酢をかけたら小さいお口でいただきます。